愛妻、今回は国頭村に来ています。そして画面に映っている、山はついこの間もねヒロ TV のヒロさんたちと登った、アスムイウタキです。アスムイウタキの左側月が見えてますね。まあね今回ね前回のこのアスムイウタキがとても良かったのでね、遠路はるばる一人で国頭村までねやってきた感じです。なので今回は休まずね一気に駆け上がろうかなと思っています。なので、まあ、途中何か見どころがあると、止まってね撮影しようかなと思ってるんですが、今回は早送りで編集しよっか。よしですね、つい2週間前ぐらいにも訪れたアスムイウタキ、前回はねたまたま曇ってたりしたんで、今日の沖縄晴れてるから今日だったらねいい映像がもっと撮れるかなっていう感じでやってきたわけです。一人で登るのもやっぱきついよね。急ぎながら登らないといけないね。よいしょ、はい、看板が見えてますね。よいしょ、やんばる国立公園アスムイ行こっか。うわ、クモの巣、クモの巣だ。よいしょ。で、前回、クガニムイ愛称を拝んでる方がいたからね、じっくり映せなかったので、今回それ映せたらいいな。はい、クガニ山って書いてますね。愛称です。あー、息切らしてるね。早速まだ登って2、3分のところなんですが、よいしょ、はい、お邪魔します。岩がすごいね、やっぱりね。よし、行くか。こちらもね祠があります。よし、こっから先また長いんですよね。あと15分ぐらい登りましたっけ。だいぶ、よいしょ、危ない、よいしょ、やっぱきついな。ここ前回もね登ってきた汗ですが、汗くつめ、もうきついね。4回ぐらい休憩します。だいぶね、目も上がってきて、やっぱ一気
昨日きついね。ですかね、朝一発目に撮影する場所がないなんて。待って待って、始めましょう。よいしょ。厚みがこんなに作れた。よいしょ。よいしょ。最初の今の動画を撮影しましょう。はい、15分ぐらいかけて、おそらくね、厚むうたき8合目ぐらいまでね、やってきたんで、改めてね、撮影してるんですが、上、見えてるんで、もうね、頂上ですよ。なので、この先は、ね、岩のくぼみにある、廃所です。なので、よいしょ、ちょっと拝もっか。ね、一つ目というか、ホラー穴の廃所です。お邪魔します。前回はね、まあ、ヒロさんなんか4人で来てたんで、ゆっくりゆっくりね、登ったから、そこまで休みは必要としなかったんですが、今回朝一発目の撮影だったから、さらにね、疲れてる感じですね。これがね、垂直状態でね、これ45度よりもね、角度ついてるよね。よいしょ、滑り落ちないように気をつけないときは、もう膝がガクガクしますよね。もうよいしょ、危ない。ここね、だいぶ斜面半端ないな。こんな感じですよ。よし、8合目までね、あとはもうちょっとなんで、はあ、やっぱね、初めての時よりは余裕で登れるかななんてね、思って余裕ぶっこいていたんですが、やっぱクガニムイ、クガニ山大変ですね。そしてここにも廃所がありますね。よし、よいしょ。はい、ちょっと立ってですが、よいしょ。はい、お邪魔します。やっぱすごいね、この地層がね。お邪魔します。足がガクガクするわ。一発目はもうちょっと散歩のためにどっかね、アップした方が良かったね。簡単なね、平坦を撮影してから日登った方がいいね。一気にね、まあ実際2時間半かけて僕の地元浦添市からね、5時半にやってきて、やってきてじゃない、5時半に出て8時ちょいぐらいに着いたんですよ。で、こちら最後のね、岩の隙間のある廃所です。はい、お邪魔します、ね、だいたい約3時間ぐらいねかけてやってきた場所なんで、運転もね、休まずノンストップできて、着いたと同時にね、明日の朝から登るっていうのは大変だね。で、ここもうチェーンの場所ですね。前回同様撮影しながらなんで、気をつけて登らないといけないね。これだいぶ切り立ってるからね。おー、汗が半端ないな。よいしょ、足がガクガクするよ、前よりも。よいしょ、一生踏み外さないようにね。これ大丈夫だよ、ちゃんと。もうこれなかなかの崖なんですよ。景色を見た後でにしよっか。よいしょ、よい、よし、ここまで来たらあとはもうちょっとなんで、やばい、立ちくらみだ。やっ
ぱ酸欠しちゃいますね。よいしょ。まあ多分今日僕より先に登った人はおそらくいないと思うんで、ね、絶景を独り占めできればいいな。今日ね晴れてるから前回よりもね綺麗な景色で遠くまでね見れると思うんで、もしかしたら北部沖縄県じゃなくて沖永良部とかじゃない与論島とかかね、離島も見えるかもしれないな。まあとはいえ冬の景色なんでやっぱり夏に比べては、はっきりはしてないと思うけれど、それでも前回よりはねよいしょ綺麗だったらいいよね。おう、さらに、はあ、続くぜ、はあ、やばい疲れちゃった。よいしょ、はあ、おう、はあ、そう、はあ、前半のね5分ぐらいは早送りでお届けして、はあはあ、こっから通常再生なんですが、わあ、わあ、一旦ここで景色見よっか。ああ最高だ。うわあ、辺戸岬も綺麗です。前はここまでねくっきり見れなかったのに、ほら奥に島が見えてるでしょ。わかるかな、画面中央ぐらいに見えてるんですよね僕の目では。あれのか与論島なのかなんか沖縄の北方向にある島ですよ。あの辺にも見えてるな、木があるからちょっと邪魔だけど、はあ、絶景です。はあ、よいしょ、ちょっとね息切らしながら見苦しい、おお、滑った、見苦しい音声になってるかもしれないけど、多分ねここ頂上登ったらわかりますよ、こんな感じになるのが。はい、うわ、はあ、よいしょ、だいぶ今回は大変だったね。よいしょ、はい、お邪魔します。うわやばい、はあ、朝日も9時前なんで、はあ、眩しい、はあ、そして奥まではなんて書いてるのかね読めないんですが、大宇宙とかね書かれてます。ねぬは天竺断信ってね、ちょっと奥まで見えるかな、ちょっと失礼します。はあ、今ちょっとカメラで見えないけど、もしかしたら宇宙神って宇宙神って書かれてたかな、もしかしたら、はい、お邪魔しました。はあ、ちょっと息が絶景ですね、やっぱり前回と比べて。はい、お邪魔します。はあ、汗が半端ないな。はあ、もう2月ですよ、2月なのに。そして前回ねお伝えするのがちょっと忘れてたんですが、大理石銀山ですよね、このね画面中央にね、前はね金剛石林山みたいな名前だったと思うんだけど、なんか短くなってましたよね名前が。中央あたりに見えているね岩肌が出たこちらと、多分この辺もそうかな、おそらくね。ほら下の方になんか駐車場みたいななんか芝生があるんでね。でね、画面のこの中央あたりにも島見えてるし、もうちょっとね左手に行っても島が見えてるし、さらにね
あの辺に行っても島が見えてるんですよね。多分映ってないよなこれな。見えてるんですよね僕の肉眼では。よし、じゃあね、アスムイウタキの一番メインスポットってね言っても過言ではないね場所、皆さんがねよくアスムイでご覧になられると思う、なっていると思うね、この場所です。はい、ウティンウヌファ、あ、ウヌオオカミって書いてますね。ちょっと今回一人だから森はできないですけど、ね、この近くまで。そしてね、もう今怖、これもズルって滑ったらもう完全にアウトのやつですよ。僕一人で来てるんで、やばいやばい、怖い怖い怖い、腰が引けるとはこのことだね。よし、ほかもっか、はあ、朝日で、はあ、ほら朝日が一緒に映ってる、はあ、邪魔します。絶景ですよ。これ立ちくらみがやばいな。おお、頭が締め付けられる。この間もそうだったんです、確か。すごい綺麗だな、まさに絶景とはこのことだよね。遠くにはね、江戸岬園地が、ここ行けば見えるのかな、現地も見えてますよ。はい、こんな感じで、ね、ついこの間、訪れた場所ですが、ね、またやっぱりね、来たくなる場所というかね、何度でも来たくなる場所ですよね、やっぱりこちら。最高だ。この景色ね、もちろんね、この YouTube でもね体験してほしいんですが、やっぱねリアルで沖縄に来てこの景色をね拝んでほしい感じですよ。あ、冒頭でもね言った月が見えてますね、真ん中ら辺に月。ってことはここあれか、 Y2E みたいな戻り道がある港の方だね。そっかそっか、茅内番田のとこだよね。あの奥にある岩山の反対側が多分茅内番田なんだよ ね、奥の岩が。そしてだいぶこれ怖いね、これほんと。はい、こんな感じでね、ちょっと一度来てから虜になったというか ね、また来ちゃいましたっていうね動画でした。最後までご視聴ありがとうございます。もうちょっとね僕拝んで休んでゆっくり降りたいと思います。じゃあまったね、バイバーイ。